おはようございます。今日は9月9日相場解説の方に入らせていただきます。昨日はいかがでしたか？上程を超えたらバイに入ってくださいと、下程を超えたらセルに入ってくださいっていうふうに、明確にお示しした後、上程を超えましたんでバイに入っていただいたと思うんですけども、きちんとあれでしょ、利確ポイントあったでしょ。110円の420でしたよね。後でお見せしますけども、利確ポイントとこちらの方のね、力点とか、横一線にゾーンを作ってたと思うんですよ。そちらの方も合わせて解説をさっさとやっちゃいましょうか。じゃあ画面を切り替えていきますので、また新しい画面をご覧ください。こちらです。デイリーから見ていきます。デイリーは、まず横一線っていうところがありましたね。特徴的なの、これ。ギューっていくところ。だから、最大限倍に入っても、ここまでなんですよ。それに、引き換えセルの方は、こういう風な移動をしてますんで、これからね、売りの方向ってのは、かなり制限されてくるんじゃないかなと思います。移動平均線を見ていくと、横ばいから上の方に、ちょっとね、突き上がってるような感じになってますね。ですんで、これからは、この間で、推移するんじゃないかなってことですよね。上昇しながら先細りと。ですんで、アセンディングのトライアングルになりそうですから、上に突き抜けた場合のことも考えて、力点をここに設定しておくといいと思います。111円の560ですね。このぐらいには行きそうですよね。力点ここになってますね。じゃあ、あと4時間ですね。4時間を見ていくと、この黄色いところから突き抜けて上の方に行ったのが見えると思います。そして、この力点で落ち着いてですね。もう一個ここにありますけどもね。この力点で落ち着いて、今、また収束仕掛けてるところですね。こういうふうに三角形を作りながら。上髭、下髭、よく出てます。実体はちっちゃくなりましたので、収束一歩前ってとこじゃないですか。変化するとしたら上の方向にでしょうね。1時間足です。1時間足。ね、綺麗に、ここを抜けて、ね、こことここ、上程と下程を設定したんでやりやすかったでしょう。一回私は下の方に行くという自分のバイアスもあったんでロスカット食らいましたけども、十分、ここからね、踏み上げたところで取れていけたかなってことですよね。で、今、上程に達して、収束しているってことでございます。ここなんですけども、ちょっとね、リアルタイムチャートを見せしますけども、ほら、ここと右と左と上が同じでしょ？ここ。110円の420で一緒でしょ？変わっちゃいましたけどね。ここがポイントですよ。もう一枚画面をお見せします。これですね。中央の方に移しましたけども、110円の420で大きく上髭を出して下の方にドカーンと行きましたね。これが、予告できてるかどうかっていうのがね、大きく違うとこだと思います。再び戻します。ね。110円の420で、髭を作って大きく下に行ったでしょ？なんでこの110円の420で、これが言えたかっていうと、これ、110円の420、ぐーっと向こうにやっていくと、ここに、ね、力点があるでしょ？110円の、ちょっとね、自動で切り替わっちゃうんですいません、設定が。でも一瞬見えたでしょ？これ。ここね。左の方ですよ。左の上。左の角と右の角、同じところでしょ？110円の410から420ですよ。そんなところですかね。はい、というところでね、今週の巨大利益はこれで確保できました。とはいってもね、今週も望みがないわけではありません。今日木曜日になりました。木、金と、もう一回ぐらいトライしていきたいですね。今のところ方策が変わらないんですけども、また収束に入りましたんで、もう一回、倍の方に行くことを狙っていくかなっていうところでございます。その解説は、今日はちょっとできないですね。明日、ワンチャンスあるかどうかにかけていきましょう。今週はもう十分な利益を取れましたんでね、深追いする必要はないかなと思いますけども、できればあと一回取っていきたいと。いうことでございます。では、明日の解説をお待ちください。